そうだったじゃん。そうなんですよ。なのにお父さんがお寿司まで持ってきてくださって、お父さん登場ね。お父さんが源兵衛がいいよって。いやだから初めてだよ。そんなことある？今まで喋ってる子が急にくしゃみするなんて初めてだよ。尽くし方半端なくね。半端ない。ねえ。それだけ好きだとこうなるわけ。そうです。大丈夫。大丈夫。一番いらない音だわ今の。くしゃみ。そして見事両思いの2人はご褒美のお食事券をゲット。お父さんが源兵衛がいいよって。こうなるわけ。そうです。